今回の朝歌ワイドは、はやぶささん、牧琴美さんとのトークを中心にお届けします。ボトルの数だけあなたから愛を注いでもらったわ。お店閉めるの今月末で、ママも私これからどうするかって、里の空気も恋しいし、しばらく東京離れます。改めてご紹介いたします。はやぶさの光さんと大和さんです。おはようございます。お願いいたします。よろしくお願いいたします。おはようございます。早速トークテーマ参りましょう。こちらです。三味線&クレーンゲームということでね、光さんは最近三味線を、先日ソロライブをやらせていただいたんですけど、ちょっとそこで弾いたんです。ちょこっとだけですけど。すごいじゃないですか。どうでしたか、反響は。おかげさまで良かったです。うわーいいですね。はい、なんかもしよかったらちょっとね、いやただないですからね、ないんです。ちょっと聞きたいところではあるんですけどね。あら、どっかにないですかね。なんかね、裏を見たらちょっと三味線があったんです。え、ありました。ありました。ありました。そんなことあります。ありました。ちょっとじゃあ三味線あるんだ。いいですね。うわー、ちょっとゲーム。そうですね。どうですか、クレーンゲームの方は。すごいな。クレーンゲームが特別こう熱入れて大好きってわけじゃないんですけど、まあ、たまにやっぱりそのお仕事先でショッピングセンターとかで、はい、あの歌う時の空き時間とかに見つけるとついやっちゃうんですよ。ああ、なるほどね。で、自慢じゃないんですけど絶対何か取るんですよ。そうなんですか。うまい。すごいじゃないですか。ちょっとクレーンゲームでね、ゲットした動画があるぞ。あ、本当ですか。ちょっと見てみましょう。お願いします。さあ、行くぞ。おあらあら、あいや、光るやないかい。確かに確かに、大和さんじゃない。何をいかつい伊勢海老ってことだ。伊勢海老だ、伊勢海老。伊勢海老、伊勢海老1200円で取れました。あ、そういうことなんですね。待たせてごめんと言いながら、メトロの階段
かけてくる。あなたの姿が、あの声が、水割りグラスにまた浮かぶ。愛にはぐれたひとつき通り。雨雨雨よ、いつやむの。あなた罪です。赤坂レイニーナイト。濡らしてはあいあい傘だと微笑んだ。夜更けの路地裏、コツコツと寂しい靴音、やげに坂。雨雨雨よ、なぜ降るの。思い出します、あなたの香り。雨雨雨よ、いつやむの。涙ため息、赤坂レイニーナイト。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。さあ、それでは、はい、得点はいきましょうか。こちらです。あ、ここで来た。漁業マグロが泳ぐ水族館へ。はい、お越しになったってことですか、これは。そうですね、葛西にあります臨海水族園というところに行きまして。早速じゃあ お写真。はい、あ、はい、おっと、これはマグロですね。分かりにくいですけど、手前にいるのは私なんですけど。あの、マキさんは泳いでる。はい、後頭部が映り込んでると。映ってますね。はい、いや、あのマグロっていうのは食べるのももちろん好きなんですけれども、はい、あんなにギラギラした
輝かしいものだと思わなくて、もうすごい感動したんですよ。おお、これなんかマグロクイズっていうのはあるんですね。そうなんです。でいろいろ学んだので、ちょっとここでクイズをいいですか。じゃあ、はい、ま、答えてマグロにはいろいろな種類がございますが、しれっとマグロじゃないのにマグロのふりをしてる魚がいるんですね。なんで今からマグロの種類の名前を挙げさせていただきます。はい、クロマグロ、はい、メバチマグロ、はい、キハダマグロ、そしてカジキマグロ、まあ、この中にマグロじゃないのにマグロを名乗ってるマグロがいるんですよ。なるほど、はい、じゃあこれ分かる人、じゃあ手を挙げていただきましょうか。クロマグロだと思う人、クロマグロがクロマグロじゃないってこと、マグロじゃないってことですか。あ、一人いらっしゃいましたね。いたね、一人、じゃあメバチマグロはマグロじゃないっていう方いらっしゃいます。いない。じゃあキハダマグロはマグロじゃないっていう方いらっしゃいます。一人、二人、三人、五人。おーおー、ああ、いらっしゃいます。これ多いですね。はい、次、カジキマグロはマグロじゃないって思う方、私もこれなんですよ。あ、こっち、おー、これはですね、大きすぎんじゃん。おー、何やってんですか。どうですか。鼻が長い、はい、カジキ、こういうの。あ、先っちょが、あ、カジキのみたいな。さすがですね。どうでしょうか、正解は。正解はカジキマグロです。あー、はーい、大半の方が正解になられまして。カジキマグロはじゃあ何なんですか。はサバ科の魚なので、マグロとは犬と猫ほどの違いがある。全然違うね。はい、へえ、いや知らなかったですね。お利口になってよかったですね。いや、よかったですね。赤い古びた手鏡を持てばふるさと思い出す。あの日寂しく今宵をめくる墓の姿が今でも胸に、いつかいつかと帰れなかった心に映るあの笑顔。山せせらぎを発する命の儚さがよ、強く生きよと聞こえたよ。空を仰げば面影